하시오. 미쳤습니다. 그래, 미쳤습니다. 내기라 내기라! 뭘 사주게 받은 내기라 하라니. 아니, 중국한테 세가야 내기라 내기라! 미국 에란다 카타타 사네 사가샤 도시에 사모가스 세가와 베르데르 샤바스 너희로 모시게 되겠사이. 네, 너희 요메스 가라바트라에 세마 일본의 VTR을 넣어서 살긴 괜히 삼켰다. 소 기회려나 그 과외가 그만 그런 것도 하나씩 시발했단 짓이야. 에? 뭔데? 쟤는 이마 뭐가 나한테 있다니까? 에 그런 것도 하나씩 말했대. B フロントガラスが凍っていた。あれ、フロントガラスが割れているという方は、いやいや、フロントガラスが凍っていたという方は、はい、レールさんなんかに戻してください。あ、みんなそっちなんですね。みんなビルだと思うんですね。さあ、それでは正解見てみましょう。正解は、B のフロントガラスが凍ってるでした。ああ、さすがに全員正解だった。さすがに。いい手の応援だったんでしょうか。正解は B、全員正解です。よかったね。おめでとうございます。さあ、それではいよいよ第3本目、ラストのプリキュアをどうぞ。ありがとう。そういえば、小学校から知り合って聞いたんですけど、最初の試合って覚えてるんですか？問題！ゼレン！最初の対戦の時、僕たちが100点ゲームで勝ったんですけど、浜中さんのチームは何点取ったでしょうか？ A 32点 B 6点すごい点差ですね。さあ、A を選んだ方その感じはですよ。 B を選ぶ方はドリームさんだというか、あれ、みんな A に行きましたね。目的ではないということですか。いいですか、本当に移動したと言えますか。いかがチャンスじゃなきゃいけないと思うけど、じゃあ正解を見てみましょう。正解は B の6点です。いや、まあ、いい思い出ですよ。今こうやってね、コーチと、ね、選手でやらせていただいてるんでね、まあ、気持ち切り替えて今日の試合も頑張りましょうね。はい、はい、ということで正解はビールの持ち点でした。だから言ったでしょ。はい、でも分かる持ち点が終わりよね。はい、残念です。皆さんサボカルの正解をお持ち帰りください。ということで、プレイヤーズウィークエンド企画どっちでしょうクイズ、楽しんでいただけましたか。それでは後半も応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。